ちは。いつもご視聴ありがとうございます。美容師の加賀です。今日は、ドライヤーだけで型をつけてやっていくんですが、サムネと題名見てもらえれば分かると思うんですが、ドライヤーだけでランダムな毛束の動きの緩いパーマ感のあるヘアセットができればいいかなと思います。ドライヤーで型をつける方法としては、握りながら毛先も手のひらに巻き込んでこのままドライしていく感じでやっていきます。はい、こんな感じで型をつけていきます。最後は温風で全体的につけて、全体的に当てて、冷風でまた握りながら固める感じでやりました。今日使うワックスは引き続きこちらのプレジウムワックスの7番でやっていきます。パーマというか、このカールを若干なくしながら程よい感じでやりたいので、このぐらいつけていきます。このぐらい型つけるとワックスつけてもそこまでまっすぐにはならないので、このままちょっと毛先に握りながらつけて、
で分け目はこのぐらいで前髪分けて、であと髪同士を離す感じでカールと、シルエット整えていきます。はい、こんな感じです。カールした感じでトップの高さあまり出ないので、サイドもあまり広げないようにしてください。でトップが立ち上がった場合はサイドもそれなりに立ち上げても違和感ないんですけど、トップがボリュームないのでサイドのボリュームが強調されやすくなるので、そこをちょっとバランス気をつけてやってください。パーマ感なのでアウトラインとか丸みを帯びた感じで、綺麗に扇形というかすぐになるようにパーマ感で毛先を丸めることによって、適度なボリューム感もドライヤーで簡単にできるので、ぜひ、時間ある時にでもドライヤーだけ持ってる方、必ず持ってると思うんですけど、ぜひやってみてください。ちょっとね、こういう跳ね方も、分け目の方向なんでいいかなと思って残しました。こんな感じでヘアセット終了します。ご視聴ありがとうございました。美容師の加賀でした。バイバイ。